口は左側です。お疲れ様でした。チーズ好きにはたまらない。向こうにコテージがあります。川の方も買ってみたいと思います。川きれいです。今日は乾ソロになります。つきません。こちらもつきません。入れ直してみようかな。大きいのかな。来ました。中にいます。着まりました。よかったです。ありがとう。着いた。
この中に調味料入ってます。まずはポン酢入れます。混ぜていきます。タコのカルパッチョ出来上がりました。乾杯。美味しい。とりあえず一安心。今日はこのカップラーメン食べてみようと思います。なんか珍しい欧風チーズカレー&味噌2種類が楽しめるやつらしいんですけど、中がどうなってたの？中身意外と好き。どういうことこれ？混ぜるとうまい。もう混ざっちゃってない。よし。3分待ちます。今は雲出てきちゃいました。さっき一瞬星が見えたんですけど、すごい綺麗でした。今は雨止んでるんですけど、ほんといっぱい。あ、また雨降ってきた。ちょっと外を片付けました。また雨が強くなってきましたので、一旦避難です。突然の中に急遽入ってきました。ちょっとライティング怖いですが、びしょびしょだ。髪がすごいことになってます。ちょっとまだ今カップ麺を食べる途中で伸びてしまってます。食べよう。いただきます。うわ、チーズすごい美味しそう。よし。味噌チーズとはいかに。
美味しい。クリーミー。これはグッドです。今12時くらいになったんですけど、まだ雨降ってます。3時40分です。かなり雨が強くなってきました。ここからですかね。雨にしてきてます。風が出てきたみたいです。結構天気が出てます。おはようございます。おはようございます。今日もまだ雨降ってます。イーグルコーヒー高山さんのドリップコーヒー飲みます。もう